今日はカーシー博士の NT タイプ。NT タイプというのは左下にありますね。で、上の軸で言うと抽象的具体的、今これは話し方です、はい、ワード、うん、ワードが抽象的でツール、うん、ツールっていうのは行動を表しているんですけど、はい、行動というのは話すことと動作、うんうん、でこの動作というのは2つに分かれていて、うん、上は協力的とか、うん、まあ共同組合的な動き、はい、相互扶助みたいなもので、うん、下は功利主義です、はいはい、全体的な幸福、トータルの幸福が多ければ、はいはい、まあ多少の損害はしょうがないよね。だってこっちの方が幸せ大きいんだもん、うん、合理的じゃん、うん、っていう、上はみんな助けたいっていう、はい、無理なんだけどね、はいはい、で、まあ、どっちも無理ですよ。あ、まあ、そうなんです、はいはい、っていうところで NT は下にあります、はい、あ、でちなみにここで今日扱っているのは、はい、MBTI じゃないです、はいはい、カーシー博士の16タイプ、はいはい、でも MBTI と同じ、うん、あの INTP とか、はい、そういうのを使ってます、はいはい、で今日はカーシー博士が NT タイプをどう紹介しているか、うん、というものをご説明というかお話ししたいと思います、はいはい、カーシー博士の言うところの NT タイプはレイショナルズと書いてあるんですね、はい、うん、でこれを訳すと合理主義者となります、はいはい、でこれらの秘密に驚き、謙虚に全ての存在の壮大な構造のほんのイメージを把握しようとすることだけで十分ですという引用から始まります、うん、はいはい、アルバート・アインシュタインは、うん、彼の人生哲学をまとめ、うん、科学への彼の魅了の本質を表現する声明として、うん、エッセイ私の心情というのを締めくくりましたと、はい、アインシュタインは自然界の秘密に対する彼の飽くなき好奇心と、うん、全ての存在の構造を理解する彼の驚異的で能力を組み合わせ、物理学者としてだけでなく、うん、教養ある人々が宇宙を見る方法を根本的に変えることができましたと。1905年から1925年までアインシュタインは相対性理論を構想するだけでなく、熱力学、熱力学というんですかね、光の性質、原子構造、うん、量子物理学の新たな理解に不可欠な貢献をしたと、うん、その過程でアイザック・ニュートンのものから200年以上前の全く新しい宇宙モデルを作り出しましたと、うん、ちなみに隊長が、はい、前この動画であの神様って何だと思いますみたいな話をした時に、うん、自然物理だ、物理っておっしゃったじゃないですか。物理というか法則、ね、法則、はい、これはアインシュタインも同じようなことを言っていて、うん、それを遡るとスピノザという物理が、哲学者がそれを言ってるらしいです、はい、そっち側の人はい、 T の人、 NT なのか、はい、ST、 まあ T の人だ、T の人なんですかね、うん、辻褄が合うみたいなところじゃないですか。まあそうですね、はい、それを超えたとかっていうのはないって話ですね。ないです、ないって思ってます、はい、それを超えた法則があるんでしょうね。それを超えても法則だと思うんですよ。結局は法則なんでしょうね、はいはい、それも含む、うん、はい、でどんな人間にとっても驚くべき業績なんですけど、特に子どもの頃はアインシュタインは学習が遅いとみなされ、うん、中学校を中退、その後追放されたと、うん、で単なる専門学校で教育の資格を持つだけの学歴で卒業し、同級生の中で教職と博士号のポストを逃した人間にとっては特に驚異的ですと。あ、ちょっとこの辺がね、若干訳が甘いかもしれません、はい、甘いというとチャット GPT でバーって訳してるので、はい、今ちょっと日本語が変だなっていうところがあるかもしれませんが、はい、まあ、それは何て言うんでしょう、なんとなく汲み取って受け取っていただければと思います、はい、要はまあ学校を中退してみんなが行くようなとこを中退して、うん、単なる専門学校みたいなところを卒業したと、うん、で学会から拒絶されたアインシュタインは独自の道を進み、スイスの特許庁で仕事をしていたと。要は多分学校のポストにつけるところを卒業したけど、うん、そこにはつけなかったっていうことですね、うん、
で職業として特許庁で仕事をしたと、でそこの仕事というのは発明家志望の人々が特許を出しに来るっていうところで、アインシュタインは設計の誤りを修正し、それはなんかね見た瞬間にできたらしいんですよ、ここが違うって、で発明がそれが機能するかっていうのも、アインシュタインが決定したと、あこれ機能しないよ突き返すみたいな、修正もしちゃうんですよね、してくれるはい、はい、すごい便利ですね、学校出てないで学校君先生になれないよって言われて、流れ着いた先でそんな才能を発揮していたと、で若い頃アインシュタインは模型を作成したり機械装置などで遊んだりするのが好きで、特許庁での仕事は彼にはほとんど負担じゃなかった、で余暇に物理学の顔を変える理論的な仕事を自由に行うことができたと、それはその後の世紀の物理学を変えることになりましたと書いてありますね。著名な大学の教授職の人たちがすぐに彼のもとにやってきたと、で彼の名声が高まるにつれて彼の風変わりな性格の伝説も広まったと。子供の頃は内向的で控えめで個人的つながりから冷静に距離を置いていたと、人とのつながりとは置いてた感じですかね、アインシュタインは完全に自己完結型の若者に成長した。同僚や学生たちから人気がありながらも彼は遠くにいるようで、優れた友人たちとの付き合いは楽しんでいたが、誰にも彼には近づけなかったと。そして後年彼はまさに忘れっぽい教授のアイコンとなり、社会的な文脈にはもうほとんど無頓着で抽象的でふわふわ頭の科学的な天才として知られるようになったと。彼の忘れっぷりに関する逸話は数多くあり、まあ一つの楽しい要素でもあると。彼を彩る重要な会議に向かう途中でアインシュタインは妻に電話して、今僕はどこにいてどこに行くべきかというのを聞いたという逸話が残っています。彼はその長い成功した人生を通じて理性の絶え間ない課題と呼んだものでしたと。人生を通じて理性の絶え間ない課題、これ感情じゃんって。感情ですよ。どういうことですかいやよく、はい、思考って、まあ、思考の中に思考と理性を一緒にしちゃダメですね。じゃあ思考って思考を重視したいっていう感情かなって僕は思ってるんで、はい、はい、で1970年代、このカーシー博士は、Please Understand Me、まあ、今日紹介しているのは Please Understand Me 2という本なんですけど、はい、1970年に出した、Please Understand Me を執筆する際、はい、カーシー博士はこの NT タイプをギリシャ神話の神、プロメテウスを当てはめましたと、このプロメテウスは合理的な人々、ブリックス・マイヤーズのマイヤーズでいうところの NT タイプを代表するものとして選び、この NT タイプをプロメテアンと呼んだと。神話によればゼウスはプロメテウスに地球で動物たちと共に生きる生物を作るように依頼したと。動物たちはすでに生存のためのさまざまな手段、牙や爪、角、毛皮、羽、殻、そして強さ、速さ、飛行などの防御手段を持っていました。人間に与えるためのほとんどの保護力が残っていなかったため、プロメテウスは彼の創造物に動物たちを上回る贈り物を提供することに決めたと。まず彼は人間を神々のように直立して形作り、その後天に昇って太陽の車輪から火を盗み、その貴重な知能を人間に提供し、それが動物たちと共存し、さらには彼らを打ち勝つ手段となるようにしましたと。この辺がねもう悔しいんですよ。かっこいいじゃないですか、はい、NT タイプ、すいませんちょっと僕の嫉妬が出ちゃいました、はい、しかしこの火の贈り物はプロメテウスに高い代償をもたらしたと。ギリシャの神話のパンテオンの CEO であるゼウスは凡人の人類に神聖な知恵が授けられたとことに激怒し、プロメテウスを不毛な岩に永遠に鎖でつなげ、一部の物語では日々彼の肝臓を食べるハゲワシがいたとされていますと。この肝臓っていうのは生命を維持するものとしの象徴となっていますと。でまた
プロメテウスは神なので亡くならないんですよ、肝臓は。死なない。ずっとこのついばまれ続けるっていう苦悩を与えた、はい、それも知ってるプロメテウス、うん、しかしプロメテウスは尊厳と静かさを持ってこの苦痛を受け入れたと。彼の高貴な使命は権威に対抗する形で人類に光とエネルギー、火に象徴されるものを、それを知恵を授けることで、プロメテウスは事前学習の神、プロっていうのは前っていう意味で、うん、メテウスっていうのは学習、うん、でプロメテウス事前学習の神であり、それによって科学と技術の力を人類に確保し、無力感と無知から人々を救い出しましたと、うん、たとえそれに天を奪われなかったとしても丸、はい、はい、なんか今もう NT の人はうっとりして聞いてるんですかね、俺は神だと。まあ神はみんな例えられてますけどね。はいはい、ここがもうかっこいい。はい、カーシー博士のこういうとこ僕好きです、こういう書き方。はい、はい、リン様、NT は NT 同士なら協力的だと思う、理屈さえあれば納得する。これ大将どう思います？わかんないですけどね。僕の持論では、はい、僕あの自分で最近 NF タイプかなと思ってるんですけど、はい、攻撃してくるのもまた NF タイプだと思ってるんですね。あ、OK、分かった、はい、NT タイプはそこに理由があれば、はい、そういう理由だねって納得し合えるっていう、対立してるんだねっていう、でもその対立の溝は埋まらないですよね。埋まらないとは思いますよ。埋まらないと思います。理由さえ合えばっていうと、まあ、多分どのタイプでもどのタイプもそうだと思います。で、はい、僕は攻撃し、あ、はい、NF タイプに攻撃されたと思ってるので、はい、不愉快だって言われますもんね。はい、不快だって言われるので、はい、理由を述べようって多分述べないんですよ、はい、不快だだけみたいな、はい、なんでぶつかるんじゃないのって思ってるんですけどね。まあ、ぶつかることはあるんじゃないですかね。で、納得し合えなければ納得し合えないんじゃないかと思ってます、うん、では1980年代に私、これはカーシー博士は、はい、トーテムの動物としてこの NT の象徴するものとしてフクロウを選んだと。フクロウは最も効率的な翼を持つ捕食者の一つであり、視覚、速さ、タイミングの鋭さから来る獲物を滅多に逃さないことで知られていると。暗闇で見る能力、巨大なカギ爪を持つことから、フクロウはハイタカやワシさえも凌駕するほど獲物を発見し捕らえる能力で上回ると。これらは合理的な人々の性質でもあり、特に抽象的な問題に関しては鋭い洞察力で自然の暗い隅々を探り、鋭い知性でアイデアを把握することです。合理的な実用主義のシンボルとして、全ての動物の中で教授のフクロウが最も適していることは、驚くべきことではありませんと。で、カーシー博士が振り返ると、うん、戦時中に出会った合理的な人を2人覚えていて、うん、最初の人は同じく士官候補生で、私たちは予備訓練と飛行訓練の間仲間だったと、うん、もう1人だけ私の中隊に派遣されたエンジニアがいた。彼は巨大なロケットの使用を監督するために派遣されたと。戦後大学院で出会ったのは2人の学生と心理学部の教授で、彼らも合理的な人々で、他の学生と教授たちは私たちと異なるように見えたと。カーシーも NT タイプ、うん、奇妙なことに哲学部の教授と学生の方が心理学部のそれよりも理性的な傾向があると感じましたと。最後に、教育機関での30年間のカウンセリングの仕事で、私はほとんど合理的な人々と出会わなかったため、その数の見積もりを次第に下げていました。今では私が他で言ったように、彼らの人口の 5% から 6% に過ぎないと推測している。 NT タイプを指して、はい、うん、いずれにせよこれらの戦略的な実用主義者が科学と技術を着実に前進させるのに十分な数であるはずですと。 5% でいいと、うん、ここでは多分 5% 以上いますけどね、はい、はい、